こね、上の平成綺麗だった。これ、関東の見て。上のゲームすごいじゃん。Dito tayo, picture.
屋で食べるのが1個500円なのに、ここで1盛り500円だよ。だからそうどれがどうなんだよ。だから安いんだよ。あれ、いくら安いって1000円だって。ちっちゃい。これ下切らみだよ。何の手すき500円だよ。安いわ。なんだよ、あれ。そう。サンマが高い高い言ってるのね。漁師だったら同じだじゃん。去年。だからそうかもしれないじゃん。あんな色この辺かけてんだからね。あ、もうそうだよ。どうぞ前、しゅうさん。よかった、よかった。そうだよ。年末とかね、あれ時々変わるの。เป็นยังไงคะที่ผลอ๋อเดี๋ยวไปล้าง手を。いや、私ってどうやって行ってたかな。你懂得人家养啊？Ay, dan dulu kasih sama. Tapi kan dapat 40.
外国人だらけ。เนี่ยในปีของบนไหนวะเนี่ย